遠くない未来、枯渇するエネルギー資源の代替を模索していた人々は、やがて動植物が内包する未知の物質を発見する。マソと名付けられたその物質は、研究が進められ、魔力という新たなエネルギーを生み出すことに成功。世界政府は魔力炉を建造し、安定的な魔力の供給へと踏み出した。様々な形へと応用されながら、魔力は人々の生活をさらなる発展へと導いていく。その最中、突如、妖魔と名付けられた異形の存在が各地に出現し始めるようになる。瘴気を放ち、周囲を蝕む妖魔の脅威に対抗するべく、魔力炉の管理組織を発展させた魔導機関テオスを創設。魔力を武器に妖魔と戦う魔導士の育成を開始した。果てなく続く魔導士たちと妖魔の戦い。戦力の増強を図るテオスは、魔導士たちの戦闘技術向上と、一流魔導士である神聖魔導士の選定を目的とした協議会の開催を決定した。ある者は純粋に力を求めて、ある者は絆をつなぐために、魔導士たちの夢と希望をかけて、マジカルバトルフェスタは開幕する。マジカルバトルフェスタ。遠くない。はーい、星崎イオン、行きまーす。魔法少女星崎イオン第1話、魔法少女生誕。残念だな。仕方ない、やるしかない。ない、意外。ブブー、もしかして、もしかして。そうみたいだね。だね。僕としては。ん？いや、何も。仕方ないけど。だねだね。僕としては悪いけど。じゃあ星崎イオンとアストレリア、行きまーす。なんで？
ったんだ。私は